終わってんね、この試合。前回の引きがくっつく一歩と組を見るマシバで終わってて、この時点で死ぬほど嫌な予感がしてたんですけど、どう転がしていくのかなって今回読みましたが、もう最悪っすね。あ、こんなものが描かれる前からこの試合はおもんない試合と思ってましたが、もうクソっすね。個人的にはもう歴代最低試合に上げたいくらい、今やってるマシバロザリオ戦は終わってると思います。今回描かれてったのが、前回描かれたマシバが一歩を見ていく理由なんですね。それがこのように描かれてました。俺より強い男を連れてこいと、出なきゃ認めねえと散々言い続けてきた、繰り返し繰り返し伝えてきた、あれほど言い続けてきたのに、よりによってなんだそれは、お前が初めて部屋に上げた男がそれだと。つまり組のほぼ彼氏である一歩が、今現役を引退して応援席に甘んじてることに憤り的なものがマシバの中にあった。だから一歩のことを見ていたということでした。かっこ試合中にね。だからお前もやっぱ戦えと、ふざけんなと、マシバは一歩にそう思ってるってことが描写されていったわけですね。こんなクソみてえなこと書かないでくれ。いやいいよ、書いてもいいんだけど、こんな世界タイトルマッチの土終盤、もう決着がついてもおかしくないというド緊迫したこの場面でやらないでもらっていいっすか。頼むから試合終わった後にやってもらっていいっすか。マシバさんを試合に集中させてもらっていいっすか。なんでこんなに余裕あるの。念願だった世界王座がもう目の前に見えてきてる、そんな状況の中、立ち上がってくる相手から重っくそ目をそらし、試合に全く関係ないことに思いを巡らさせる、そこに至るまでに命かけてきた男が目の前にそれが見えてきてるっていうのにこんなことさせるってのがありえますか。なんでもっと必死の姿を描かないんだろうか。どう考えてもさ、こんな試合に関係ないことに気を取られてる姿より、立ち上がってくるロザリオをどう仕留めようか、必死に試合と向き合っていく姿を描いた方が、どう考えたってマシバがかっこいいじゃないですか。なんでマシバをもっとかっこよく描こうとしないんだろうか。あとね、こんなマシバを描くことによってロザリオの格も下がるじゃないですか。マシバにとって目をそらせる程度の相手だって、これ読んでる人は普通に思いますよ。あ、マシバはそんな必死になるほどの相手じゃないのねって。だからマシバのラスボスという、本来ちゃんと格をつけていかないとダメなキャラなんですよ。まあそもそもすでに格はクソ下がってるんですけどね。でそれをさらに叩き落とす書き方をしていくという、もう意味がわからん描写でした。てかシンプル上手くないっすよね。なんか才能って枯れてくんだなってはっきり思った回でした。で連載自体も救済挟んで安定の8ページでしょ。いやいいんだけどさ、それ何のための救済なんですかとも思うよね。で内容もマシバが一歩のことじっと見て、その理由がちょっと明かされたくらいでしょ。しかもこれマシバのセリフも途中ですからね、まだ完全に語りきってないから、そこを書き切ることもしてくれないと。逆に聞きたいんですけど、この回はどこを面白さとして書いてるんですかって感じですよね。動画出してるので視聴者の方からコメントもいただくんですよ。自分はこの試合クソおもんないと言い続けてますが、まあ面白い面白くないってのは人それぞれじゃないですか。だからそれはいいと思うんですけど、今でもクオリティは十分高いみたいな声もあって、それは違うと思うんですよね。クオリティに関してはこれを許容するのは良くないと思います。やっぱりこの救済当たり前、救済やけ載せても通常の半分以下のページ数、しかもとりあえず締め切り守っただけの面白く書こうという気概を感じられない回も多い。なんかね、漫画家さんが一生懸命書いて結果面白くなかったとしてもそれはしょうがないじゃないですか。でもこの作品の場合は違うんですよね。そういう気概を持った作家ならこんな連載の仕方は絶対しないと思います。だから簡単に言うと、舐められてんすよ。殿様商売されてんすよね。こんなんでオッケーオッケー言ってたらさ、そら舐められていきますよね。いや俺も漫画家さんには本当にリスペクトあるし、ジョージ先生が偉大すぎるってのも分かってるし、今までの初めの一歩には大変楽しませてもらいました。でもだからといって何でも、いや何書くか決めるのは漫画家さんだしとか、連載してくれるだけで十分みたいなのは違うと思うんですよね。どれだけリスペクトがあろうが、いやその取り組み方違うんじゃないですかってことはちゃんと読者は言うべきだと思うし、さすがに今の初めの一歩の連載スタイルは違うと思いますね。だって俺もしね、自分が連載漫画家だとして普通に20ページ書いてる中、この初めの一歩の連載スタイルが許されてたら、もちろん口にはしないですけど、心の中ではふざけんなよと思いますからね。普通に書けよ、周りもそれ何許してんだよって。実際そう思ってる漫画さんがいてもおかしくないしね。リスペクトとそれはまた別ですからね。なんか今の連載スタイルもオッケーオッケーみたいな大信者の人もいるので、そういう声がでかいと、まあ殿様商売が続いていきますよね。そこにはもっと声上げた方がいいと思うんですよね。だってそれがもし心に響いてくれて、週刊連載で20ページで書いてくれるようになったら、絶対そっちの方がいいじゃないですか。例えばね、ハンターの富樫先生も救済しまくりで本当はもっと書いてほしいってのも同じなんですけど、でも富樫先生は作品から絶対に楽しませてやろうって気概を感じるんですよ。適当に締め切り守ろうとして
せるだけだったらあんな作り込んだ話書いてくるわけないじゃないですか。まああれはもはや人を選ぶ面白さになってますけど、でも間違いなく作家としての情熱を感じるんですよね。一方でこの作品からはそれを感じられないんですよね。面白い面白くないもそうなんですけど、なんかそれ以前の問題で読者を楽しませたいって思いは薄れちゃってんだろうなって思うし、上里先生実際偉大だから多分誰も口出せなくなってるんだろうし、まあ、結果こんな殿様商売になってんだろうなって思います。でも続き読むためには買い続けなきゃいけないしね。でこれ文句なら読むなみたいなのもあるあるなんですけど、文句言う権利はあるはずなんですよね。一応こっちお金払ってる客ですからね。でそれも言いがかりだったらあれですけど、10ページ以下のページ数の連載が続くのは違くないですかは妥当な文句だと思うんですけどね。株主総会も同じじゃないですか。その作品の行方見たいんですよ。だから損失あれとすぐ手放さない株主もいるでしょ。でも今の状況が明らか微妙だから株主と同じで口出してるんですよ。でそれがもし響けば万々歳じゃないですか。逆にこれ全許容してたら確実に転ばますからね。それを良しとしてる人は誰もいないでしょ。俺はねある程度消費者側からの圧も必要だと思うし、消費者側が全許容してたら作家の意識も低くなっていきかねなくて、まあ、明らかに今の初めの一歩ってのはそうなってしまっているので、これを良しとしすぎるのも良くないと俺は思いますね。そもそも連載作品としてのクオリティに至ってない回も少なくないですからね。面白いってのは全然いいと思うんですけど、そこは冷静に判断してもらいたいですけどね。じゃないと一生このまま続いていくんだろうなっていう。ということで今回は以上です。